漫画大好きっ子36歳ナンバーナインの小林です。というわけでですね、今日はですね、漫画家カッピーのセカンドマネージャーを募集したいと思います。今ナンバーナインはですね、漫画家カッピーのマネジメントをしてるんですけど、まあ、マネジメント担当が僕一人なんですよね。で、僕ちょっとナンバーナインという会社の社長でもありまして、ちょっとどうしても全部をカバーしきれないという形で今回セカンドマネージャーを募集したいと思います。じゃあどんな人に来てもらいたいかを実際にカッピー本人に聞いてみたいと思います。じゃあもしカッピーマネージャーを新しくね、2人目のマネージャーを採用するとしたら、どんな人に来てもらいたいですか？喧嘩しない人大事だね。喧嘩しない人、いやいいね。大事だね。いやでも別にそのなんかその特別な技術は求めてないんだけど、うん、普通のことを当たり前にやってくれたらさ、それでいいのよ。俺が普通のことを当たり前にできないから、うんうんうん、目標を言うとカッピーが漫画だけ描いてりゃいい状態にするっていうのが、ね、うん、大前提、はい、でそのためにスケジュール管理、うん、俺もうスケジュール表見てないんで、うん、ちゃんと週の頭に、今週こんなことがあります、なんとなく覚えといてね、で前日に明日何時に、こんなことがありますで迎えに行きます、外しちゃいけない予定は迎えに来てほしい、うん、じゃないと寝てるから、ね、寝てるかもしれない。そう、寝てるから。そうだね。で意外とそのリマインドを忘れると怒るから、はいはいはい、覚えてんのかよってね、はいはいはい、なんで リマインドしないんで、俺が忘れてたらどうするんだって、うん、リマインドの催促をするからね。覚えてんならいいじゃねえかって、まあ、当然だけどエレンは読んでもらわないと困るからね。で読んでるっていうのが前提じゃない？あ、まあそれはそうだ、それはしょうがない、うん、まあ読んでないっちゃ不可能だよ、うん、結構だからその今さっき言ったミニマムな仕事以外に結構込み入った仕事をお願いしてて、そう、ね、例えばなんか、漫画の画像をなんかその仕事で使わなきゃいけないで、うん、その画像を俺がさ選べるわけないじゃん、うん、時間ないから。神谷雄介の、うん、シーンをちょっとピックアップして画像でくれとか、うん、そういうのやったよね。そうそうそう、神谷雄介と矢谷の区別がつかねえみたいなことを言ってるやつがいたらやっぱさすがに無理だからそれは無理だよね。だから本当に求めてるのはその俺ができないことをやってほしくて、うん、カッピーが好きだからなんか力になりたいって言ってくれる人は、うん、そういう仕事ならありがたいんだけど、うん、アドバイスしようとしてきたりとか、うん、あるいはその漫画のクリエイターとして何か学びたいから来るみたいなのは、はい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 、多分違うよね。これだからその結構いろんな仕事でいると思うんだけど、うん、俺マネージャーだから許せるし、向こうもクリエイターだから許せるっていう、うん、お互い許し合える関係があるんじゃない？分かる分かる。カッピーじゃなかったら俺5回ぐらい切れてるでしょ、うん、でもそれってなんか変な関係だけどすごい大事で、俺も向こうがクリエイターの弟子みたいな顔で来たとするじゃん、うん、そしたら多分許せなくなっちゃうよ、うん、そうね、うんうんうん、だったらお前さみたいな感じになっちゃう、はいはい、そういう系は絶対やめた方がいい。だから本当にカッピーが言ってることは何一つ理解できないし、漫画のこと全然わかんないけど左利きのエレンって作品はリスペクトしてるしぐらいの人がいい。なんか意見したりとか何かを学ぼうとしてくると多分お互い不幸になる、うん、それよりもちゃんとやるべきことを、まあ、当たり前にね、うん、こなすっていう、それがすごく大事だし、あとはその先回り力だよね。ああそうそうそ そう俺だって本当にこの小林さんすげえなと思ったのは、俺が財布忘れた時に来てくれたもん。カッピーワンチャン財布忘れる可能性あるなと思って待機してたっていう心の広い人がいいな。まあそうね、まあ、結論そこでした。結論、心が広くて、うん、当たり前を当たり前にできて、左利きのエレンをしっかり聞けていて、週5ナンバーナインで働ける方、はい、募集しております。あ、そうか、ナンバーナインの社員になるのね。そういうこと、そういうこと、当然そうよ、当然そうよ。すごいね、うん、カッピーのマネージャーを、うん、ナンバーナインが雇用するんだ。雇用する。それはそうか、はい、それは責任重大だね。正社員になれる。正社員か、はあ、給料いくらですか？それはちょっと個別に打ち合わせさせていただけると、まあ、社会常識がある人がいい。社会常識ね、別に新卒の子でないと言ってるわけでもないし、社会人経験あっても社会常識ないやついっぱいあるし、うん、そういう意味で言ってるんじゃないけど、なんか当たり前じゃんみたいなことを言わせないでほしい。
そうだね、新卒の子がそれを知らないことは決して何も悪いことじゃないんだけど、うん、俺はそこの教育やりませんよ。あ、もちろんもちろん、それはだってそれはうちの仕事だからさ、うん、まあだからそれはなんだろうな、新卒でもうちに来てちゃんとみっちりね、そうだね、教えるから、研修期間を経て俺にそうそうそう、もちろん、まあ、さっきカッピーが言ってくれたのが一番当然で、そのカッピーから何かを学びたいとかじゃないから、その僕らはカッピーのマネジメントをして、カッピーが漫画を作ることに集中できる、こんなにね天才的な漫画を描く人が世の中に少ないんだから、こうその才能をできるだけサポートしてあげるっていう、だからこう自分自身の喜びよりもね、こうまさにエレンに寄り添うさゆりみたいにねなりたい方に来てもらいたい、さゆりみたいになんか支配しようとするとそういう意味じゃないけれども、立ち位置としてはさゆりみたいなところだよって、まあマチルダ、あ、マチルダいいですね、マチルダがいいな、うんうん、じゃあマチルダに来てもらうためにもカピさん引き続き執筆活動の方よろしくお願いします。そうですね、まあまあそれはもう頑張りますけれども、はい、だからそうだね、俺意外と一番大事な仕事で、一番大事な仕事って俺が言ったらダメなんだけど、俺に漫画を休ませないのが一番大変、本当に油断するとねすぐサボるんですよこいつこいつとか言ってすぐサボるから、すぐサボるの、多分ほん見てる人が思ってる以上にサボろうっていうか、うん、サボり未遂を何度もしてるから、うん、それを未遂に何回抑えられるかっていう、ね、そうそうそう、大事、大変な仕事だと思いますけど、まあ、もし興味があったらナンバーナイン受けてみてください、はい、じゃあ、もし興味があったらよろしくお願いします。はーい、ありがとうございます。